年次酸素ですね。粒のパーライトですね。若葉。もしゃもしゃ。伊丹ローズガーデンの広沢です。道樹院に来ております。ゆきさん植え込んでから1ヶ月がちょうど経ちまして、今日どんな感じかなと思ってこちらにお邪魔しております。こちらの道樹院のご住職でいらっしゃいます岡本さんです。はい、よろしくお願いします。このゆきさんについてね、いつ頃でしたっけね、2年前ですかね、うちにお越しいただいたのがね、ネットで調べられて、場所はそうですね、はい、それで香りのいい白いバラがということでね、その辺のいきさつというか、バラのゆきさんにたどり着いた経緯なんかをちょっとお話しいただけたらなと思うんですけども。はい、まずゆきさんなんですけれども、お墓の方にもともと植わってた、初代のゆきさんがね、日本に初めて来たゆきさんが、お墓の方に植わってたということを檀家さんに聞きまして、で今もう枯れてしまったということで、少しそのおゆきさんの供養の意味でゆきさんを復活させたいということで、ネットで調べたんですけれども、それがゆきさんっていう名前かどうかもわからないことからのスタートだったんですね。でとにかくその時代の白バラで香りが良くて、でおゆきさんの名前が入ってたかもみたいなぐらいの、情報だったんですね。でそこからネットで調べて、で初めは何でしたっけ、ネージュパルファムね、はいはい、ネージュパルファム、ね、あれがもう直訳すると、雪と、あ、そうですよね、香りのいい、ね、香りのいい雪、香り雪ですね、はい、っていうあれなんで、これかなと思って行ったら、いやうちの檀家さんでモルガンおゆきさんっていう人がいましてって言ったら、そしたら広沢さんがあれゆきさんって話になって、ゆきさんありますよっていう風になって、それでまさにこれですよっていうことでね、初め何株かいただいて、はい、そこからですね。そうですね。もう僕も時は鈴木製造さんの大きい図録っていうのがねあるんですけども、でそれにゆきさんの解説が載ってて、フランスでは日本女性の一般的な呼び方として定着、ゆきさんっていうのが定着してるんだよっていう説明が書かれてたんですね。でそんなもんなんかなと思ってたんですけども、まさかその京都のね、しかも東福寺の道樹院さんの方でゆきさんそのモルガンおゆきさんのお墓があってっていう、そういう経緯を、ね、全然、知らなかったので、ちょっとねすごい感動したというかねっていう感じでしたね。初代のゆきさんに関しては、京都市の方で、調べてもらったら、ゆきさんの三回忌が1965年になるんですけれども、65年、65年、で京都市に調べてもらったら、フランスの製菓組合ですね、お花の組合の135名が団体で、おそらくメイヤンさん引き連れてきた団体さんだと思うんですけれども、が京都市にゆきさんを100株持って
京都市に献花をされたということだったんですね。でもよくそんな記録が見つかりましたね。京都市ですか。すごいな。私もパリ市から京都市っていうふうに聞いてたんですけれども、はい、どうやら、組合からということだったんで、市から市だともうちょっと詳細の情報が残るらしいんですけれども、一般団体だったっていうことで1行ぐらいしか残ってなかったんですけど、我々にとってはそれでも貴重な情報ということでね。150名もフランスから。そうですね、135名ですね。135名、すごいですね。当時それだけの団体で来るっていうのはかなり大事だったと思うんですよね。そうでしょうね。1965年ちょっと私がまだね62年生まれなんで3歳ですからっていうまあ大体時代背景としてはそんな感じでね、すごいなと思いますね。だからおゆきさんが亡くなったのが5月18日で、はい、お花が献花されたのが、3月だったかな、はい、献花されて、で100株のうち何株かがどういうふうに配られたのかまでは分からないんですけれども、一応同人の方にももちろんメインで、植樹されて、その時に、いただいたバラがおそらくゆきさんだったんだろうな。で間違いないですね。そうですか。巡り巡ってね、その時のバラはもうなくなっちゃって、そうですか。檀家さんがもう来るたびに花を摘んでいったから枯れたんだということは伝わっております。そうなんですか。それでね、この最近はね、もう約1年になりますけど、コロナの影響でね、こちらの東福寺さんの方も京都もそうですし日本全国そうなんですけど大変なね、状態になってましてね、そんな中で、ゆきさんを植栽してて、僕もびっくりしましたけどね。お寺の門の横にその植栽にねゆきさんを植えるっていうのはもうすごいびっくりしましたけどね。何か近所の神社の方ともコラボされてるということで、おゆきさんがよく信仰されていたのはもちろんうちは菩提寺ですので、うちのお不動さんも信仰されてましたけど、この山一つ越えたところの折上稲荷神社さんっていうところの、京丹大明神というところも商売繁盛や、出世ということでよくお参りされてたみたいで、あちらにもおゆきさんが奉納した鳥居とかが残ってまして、そうなんですか。それでそちらの宮司さんとちょっとゆきさんをもう一度世に知らしめたいねということで、そちらとコラボして、御朱印を一緒に出したりとか、おゆきさんに関する法要を一緒にしたりとか、そういうふうなこともしております。そうですか。そのゆきさんっていうバラの品種そのものがね、もう相当やっぱり1960年代の品種ということで、今となってはもうヒストリカルなというか古い品種ではあるんですけれどもね、これがまた、こんな形でね業界の人も知ってたのか知ってないのか、少なくとも私は全然このいきさつは知らなかったんで、世の中に知られることになるっていうのはね、すごい喜ばしいことだなと思いますね。だからそのメイヤンさんが、日本女性の象徴、間違いなくおゆきさんをイメージして作られたんですけれども、当時それだけ活躍している日本人女性っていなかったんですよね。ですのでやっぱりおゆきさんを慕ってそれを作って、で日本人女性のイメージとして持ってこられた。で逆に言うとおゆきさんっていうのはまだ男女平等がようやく叫ばれた明治の頃の、その頃に世界にね日本人女性ここにありっていうことで世界に日本人女性が通用することを知らしめてくださった方でもありますのでね、だからそのバラっていうのもその象徴として日本人女性がもっと世の中に出て活躍できるようにっていう、そういう思いも込めてね、表の方に植えさせてもらって、なんかこの上りっていうんですか、旗っていうんですか、そうですね、これにも名前がいっぱい書いてあるんですけど、これはそうですね、おゆきさんがその結婚の時にものすごく悩んで、要するに当時外国人と結婚するのも非常に敷居が高い、すごく周りから揶揄されてというかね、そんなお金で身を売った芸妓なんていう揶揄のされ方もした方なんです。でそれでもう自殺直前まで追い込まれてしまって、でその時に
この五大堂にこもって少し己を見つめ直しなさいと当時の住職に言われて、でこもってる時に祇園から芸妓さんが毎日お弁当を持って、心配して駆けつけてくれたっていうことがあるんですね。そういうそのご縁もあって祇園の方からいまだにそうやって、慕ってというか芸事上達を願ってこの旗の奉納をしてくださったり、不動明を信仰してくださったりしてると。そうですか、じゃあ表でもずっと旗が立っててこう名前が書いてあるの、はい、全部芸妓さんの芸妓さん舞妓さんの自筆ですか。ああ、すごいな。はい、そうですか。だからこの加藤さん、今お茶屋さんやられてる加藤さんのところのご出身なんですよね、そのおゆきさんは、加藤由紀というねお名前です。今でもその加藤さんという方が祇園でお茶屋さんやってまだされてるんですね。すごいですね。東福寺ってもうすごい紅葉で有名なお寺でもありますし、ぜひ京都にねお越しいただいて、紅葉これからまだまだね12月の上旬までは見頃が続くんですよね。今まだちょっと色づいたかなっていう状態なんですけども、ぜひね京都まで、出かけてきていただいて、3密を避けるということはありますけれども、こちら道住院の方もねぜひお参りしていただいたらなと思います。今日はどうもありがとうございました。お忙しいとこすいません。もうこの辺一帯がその加藤さんの墓地なんですよね。で加藤さんのそのご兄弟が開業されたお茶屋さん
の墓地と本家さんの墓地と、でこちらがゆきさんとお姉さんかな、妹さんかな、お姉さんですねと一緒に入ってらっしゃるんですけれども、だからご本人さんは晩年にご主人を追ってカトリックに改宗されたので、はい。戒名をつけずにそのままユキ・モルガンとああ、そうなんですか。で一応親族のご希望で、あちらの京都の衣笠教会の方とはい。こちらに分骨っていう形でね、ははいい。なるだけ空を